新番組爆笑エース、イエーイ。この番組はですね、毎回ゲストを迎えまして、いろいろな企画を楽しもうというバラエティ番組です。今日の MC の桜井俊之介です。よろしくお願いします。熱狂的オリックスファンです。よろしくお願いします。さあ、今日は笑いに飢えた女王様を笑わせようという企画でございます。それでは女王様、自己紹介どうぞ。はい、本日の女王様の清水可愛です。はい、もう最近笑いに飢えてるんで、もうどんどんみんなに笑わせていただきたいと思います。はい、はい、今日はね、どんな奴隷が奴隷が、そういう設定なの、奴隷じゃないですか。じゃあ今日の奴隷たちです。奴隷たちです。奴隷たちです。一人おかしな奴隷がいますけど、はい、はい、じゃあおかしな人から、おかしな人最後にしない。大丈夫、あ、じゃあ私から行きます。かわいいから、はい、かよこちゃん。鴨志田めぐみです。鴨志田という名前でもやっているんですけれども、普段は、自主映画や舞台だったりとか、モデルだったりとか、ウェブ番組に出させていただいたりと、いろいろと活動させていただいております。本日は女王様のためにね、頑張っていこうと思ってますので、いい心構えです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。続きまして、はいですね、はい、はい、太田るみです。なんだか最近お母さんとかおばあちゃんとかよく言われることが多いです、はい、おばあちゃん系女子を目指そうかなって今聞いたことない思いました。はい、私一般人なんで、今日はね、たまたま女王様に呼ばれてね、渋谷までやってきた次第でございます。どうぞ皆さん仲良くしてくださいね。よろしくです。はい、さあ、次かし問題の、はい、どうも皆さん、はじめまして、目線女子と申します。目線女子、目線が名字でいいのかな。そうですね、はい、女子っていう名前です。よろしくお願いします。はい、呼ぶときは女子ちゃんでお願いします。はい、女子ちゃん、女子ちゃん、はい、女子ちゃん、よろしくお願いします。じゃあ女王さん、今日は何をすればいいんですか。そうですね、はい、今日は本当にとにかく笑わせていただきたいので、はい、大喜利をやっぱ無難にやっていただこうかなと。大喜利やったの初めてですか。初めてです。僕は初めてじゃないですけど、僕は芸人って言ってたってたよ、僕ね。ピン芸人です。センスプロダクションというところに所属してます。ピンなんですね。はい、そうです。芸人ですよ。ド M っぽさが出てますもんね。ド M っぽさ意外と S なんですけど、今日は M でいきます。はい、どんどん、じゃあ皆さんにお題出していきたいと思います。はい、まずじゃあ大喜利第1問目から、もうすぐ行きますか。はい、すぐ行っちゃう。書くのが、書くのがペンが、あ、ペンペン、いいよ、あ、ペンもペン、あ、ペン、このね、新番組っぽいでしょ、この準備不足の用意して、用意して。はい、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 緩い感じで行きます。大丈夫です。はい、じゃあまず最初のお題は、はい、じゃらん、お姉が言いそうな新しいギャグ。あー、どんだけとか、はい、いかほどとか、背負い投げ、みんな1個さんだね。全部1個さん、書いてから言って、書いてから言って、例えばこういうのがありますよっていう、はい、そういうのを考えるよね。そういう、はい、薄いな、これ出ないですか、インクが。お助けも来ないっていうね。あ、じゃあ行こうかな。いや、もうどんどん書けた人からどんどん見せてください。ああいう感じのやつってことですか。ああいう感じのやつってことです。ああいう感じのやつってことですけど、じゃあ、はい、はい、はい、目線からじゃんじゃん、あげぽよ。古いな中じゃん、古いな、これ。あげぽよ、ギャル。あ、それっぽく言えばいいと思ってましたね。絶対そうですね。あげぽよ。次はい、はい、お疲れとこブルブル。それもう誰か言ってそうじゃない。ブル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 中野。何がブルブルしてるんですか。言いそうでも。何がブルブルしてるんですかね。ちょっと何かブルブルしてる。ちょっとお仕事がいっぽいだけど。やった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 。ブルブルしてるの、あのピンク。ブルブルなんすか。ピンクのあれです。ピンクのあれ。何ピンクのあれ。こういう感じでいいんですか。時間的に大丈夫ですか。時間的に大丈夫ですか。中間の何のあれですもん。はい、お姉なんでイケメンウォッチでどうぞ。これね、やっぱ一般の方がね、こっちに来ないと見えない。もう一番ですよ、めっちゃいいですよ。あの、多分お姉体操が流行る気がする。お姉体操、やばい、どんどん行ってそう。やった2ポイント、これやった。流行りきました、流行り。
そんなこと言っちゃイヤンイヤンイヤンソープ。古いな。イヤンソープ覚えてないな。イケメンでしょ。イヤンソープ覚えてない。イヤンソープ覚えてない。あれ水泳かなんかの。水泳かなんかで。水泳は寒いですね。イヤンソープ。はい。目線。死んじゃまーす。どういうこと？どういうこと？どういうこと？いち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 。おめえ、進化邪魔だから。やばいじゃん。やばいから死んじゃまーす。バッテリー取ったらいいじゃん。面白い。死んじゃま。前回聞きたいですよね。そうね。邪魔でしかない。シュンとしちゃって。はい。じゃあなんかちょっとその流行りもので、今から。少しもごつくないわ。何？女の子さんを褒める。ありのままです。ありのままやりのまま。ごつくない ね、どう手術してもね、やっぱりごつくあげちゃうから ね、はい、ありがとうございます。はいはいはい、はい、来た枕で寝ても意外と何も起こらない。迷信じわじわくる。じわじわくる。北枕はお金が貯まるんだよね。そうなの？そうです、そうです。あ、じゃあ北枕いいんじゃん。そう、いいんじゃん。じわじわくんね。結構出てくる。ポンポ出る。いや、で2ポイントもらいましたよ、2ポイント。まずいですよ、これ。もうない。さあ、どうしますか？いきますか？どうしようかな。どんどんあしゃって。桜井さん、超出るな。すごい頑張ってる。芸人さんの力だ。書くのめんどくさい。どうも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 とこいちキンキキッズ。つよしはお休み。聞いたことあるぞ、これ絶対聞いたことあるぞ。聞いたことある。めちゃめちゃ好きでしょ、桜井さん。終了。エッセンスがあるんだろうね。はい、次のお題しようかな。エッセンス。次の話題、次の話題書いてくださいかな。そうです、聞いてる間に書いてください。女王様、しっかりして女王様。女王様。そうですね、ちょっとみんなが書いて面白いですね。口で言いましょうか、口で。口頭で言いましょう。あとでテロップ。これ、中国、ま、生どっち？あ、生。生収録。生収録。字がおかしました。いい、はい、次の話題は、ダルン。何でしょう。こんなバレンタインは嫌だ。俺バレンタイン自体が嫌だけどね。私もバレンタイン自体が嫌だけどね。バレンタイン。もう嫌だね。困っちゃうね。そう、バレンタイン。まあね、ちょっと今日はね、もうほんと勝者にはいいプレゼント持ってきてるんで、バレンタインなんで。はい。はい、麦チョコをパラパラパラと2、3粒。これね、実話なんですよ。実話、あのね、小学校の時にすごいね、人気のある女の子がいて、みんなに配ってんの。でも、俺3人ぐらいいたんだけど、俺たちには全然配らなくて、ちょっと俺もらいに行こうぜって、もらいに行ったら、ごめん、もうチョコないからこれでいいって、もう、麦パラパラ、麦チョコパラパラパラって、みんなこれ。で、農民の施しみたいな。なんか米戦争みたいな感じでね。ちょっと悲しいですよ、それは。そう、はい、悲しみ。はい、目線女子、目線女子いきますよ。はい、合コン行ったのに彼氏できない。ないよ。あ、じゃあ合コンで待ち婚行ったのに彼氏ができない。切ない。これ実話を告白する大会、これ。実話じゃないよ。みんな実話系。今あの渋谷の相席屋に行きたいと。流行りね。はい、はい、じゃあ、はい、はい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 、はい、あのドキドキしながら学校に行ったんだけど、女の子からチョコもらえないって家に帰って、お母さんがお父さんの残りのチョコくれた時。お母さん息子がでも一応用意してたんだけどね、カツタリなくなっちゃってごめんねって。それ聞いちゃいました。面白いの。はいはいはい、来たらね。わかんない。カモシ、カモシ、カモシ、カカオ豆。カカオ豆原材料なんだよ。そのままあとはお前が作るよ。何よりも言い方で作った。言い方で作った。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい。はい、ギリギリチョコ。それは賞味期限がな。あ、こっちのギリギリチョコね。あ、ギリじゃないよね。面白い。お、まさかの、まさかの、高評価。あ、もう賞味期限近いのね。そう、もうこれいらねえからお前にやるよ。だから賞味期限ないよね。ないか。
はい、出しましたね。はい、はい、お母さんがみっちりついてる。何事どういうこと？あの、渡そうと思ってんだけど、お母さんがみっちりついてる。ああ、マザコン系。なるほど、なるほど、なるほど。1ポイント。イエーイ、やったー。マザコンだ、私。女の子はマザコンでしょ。仲いいでしょ。ね、母親。はい、どんどんして。はい。はい。手作りのケースとチョコ。お？ケース手作りチョコじゃなく。ケースってどこから作るの？紙？紙？紙？あの箱ティッシュとか使ってる。あの箱ですか？牛乳パックで。牛乳パックね。いいね。ありがとうございます。ありがとう。説明するのめっちゃ恥ずかしいね。はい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 。おばあちゃん。あの男の子からの逆告白でものすごいケーキとかくれるみたいな。いいね。むしろ欲しいです私が。誰かちょうだい。おばあちゃん食べたい。欲しい。はい、どんどん出して出して。みんなもネタ切れ、ネタ切れ。なんか桜井さんが絵描いてる。なんか、なんかすごいちょっと楽しみな感じになって。薄いなペンが。なんだろうな。はい、はい、どうぞ。手紙が添えてあって、本命じゃないけどお返しいっぱいよろしくねみたいな。いかほど。入ったはいや、止まんない。ま、まいちゃった。先週結果があるわ。あの、絵みたいのもあったらいいかなみたいな。なるほど、絵作ればいいと思ってね。そうそうそう、なんかバカリさんみたいな。みんな意外と行かないね。そうそうそう。はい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 。おばあちゃん。生もの。どうです？どっちを名乗るの？え、あの、イカとかくれる。もうチョコじゃない。チョコじゃない。おばあちゃん。ごめんなさい。おばあちゃん。バレンタインちゃん。おばあちゃん。はい。着物。着物してる。それいいね。そういうものですね。乾いてます。生であります。乾いてきてます。着物して。はい。着物してるね。インクがいい。インクが。次行きますかね。次行っちゃいます。はい。あ、なんという。なんと。なんという。カカオ豆が。ちゃんとした名前伝えないと。知らない人は、本当にカカオ豆ちゃんだと思って。カモカモ、カモカモ豆？カモカモ。カモシダちゃん。カモシダちゃん。ここでお時間。カモシダちゃんですお時間。ケツの方がありますね。ちょっと言い残すことだけ。なんか。罰ゲーム嫌いで逃げてるわけじゃないよね。違いますよ、違いますよ。そこは。ちょっと申し訳ないことにね。意外と時間が来ちゃったんで。じゃあ告知だけ。告知の方ちょっと失礼ながら、こんな間に挟ませていただきたいと思います。はい、私ですね、実は役者活動しておりまして、2月3月までは舞台の方の活動をしております。で、近いんですけど、2月15日日曜日倉庫の靴下企画ということで、新井薬師スペシャルカラーズさんという中野の方の、ちょっとした劇場でですね、これもうキャスト2人だけでなんかちょっと短編の作品をいくつかこうもりもりっとやる予定です。無料ですのでぜひぜひと、3月21、22日にですね、はい、ちょっと劇団演じという私主催しております劇団の方の公演がございます。高田馬場プロトシアターでやります。まあ、なんかちょっと詳細の方はツイッターやらアメブロの方に載せておきます。名前で検索していただければなんか出るんじゃないかなっていうか、リンクをまた貼っていただけるのではと思っておりますので、ぜひぜひよろしくお願いします。はい、はい、ちょっとまあしばらくいろいろね、隣でわしょなんか書いてんだけど、ブロッケンジュニアが書ききれなかった。何書いとんねん。何？はい、ということで、はい、今ちょっと本当にすごいいろいろとお邪魔いたしました。いろいろ他にもあの道玄坂 TV さんの方でお世話になっておりますので、また何か他の動画で、はい、ね、調べてよろしくお願いいたします。はい、はい、すみません、本当にありがとうございました。お世話になりました。あ、お疲れちゃん。はい、さよなら、かもしすみません、お邪魔しました。よくわかんないまま、すいません、お邪魔しました。はい、さあ、続きまして、はい、はい、ピンピン、じゃじゃん、壁ドンに変わる新しいシチュエーション。おお、壁ドンされたいですね。さあ、はい、あれ、これも薄い。あれ、インクはもうない。はい、はい、あ、これ天丼。天丼、どういうこと？天井ドーンって。あ、そっちのドーン。そう。え、それどう気分でくんの？天井ドーンって。俺の強さを。俺の強さアピール。俺の強さアピール。天井うまい。高さによるよって。
飛び上がってもいいよ。1ポイント飛び上がってもいい。でもドンがどんぶりのドンだからカタカナにするのに、ね、そのものだよ。天丼食いたいわ。天丼食いたい。ヤグか。はいはいはい。おかまおかまおかまどんだっけ。おかま、ふいむぎゅ。あー、いいねー。そういう正解の肌ね。手をこうやって組んだ時におっぱいピャッと当てるでしょ。男願望かい。あ、願望かい。男願望かい。ふに腕を組まれた時にむぎゅってきて、あ、当たってる。昔の、少年漫画だね。そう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 。はい。やるっきゃないと。やるっきゃないと。はエロすぎだな。おっぱい。胸ないしどうなんですか。いやでも感じられるから。ああ、まあ、わざと系はどうですか。わざと系でも何でも嬉しいです。もうおっぱい当たれば、おっぱい当たれば、おっぱい当たれば、おっぱい当たれば何でもいい。はい、次、はい、どんどんして。あと何かな。はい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 、はい、待ち合わせに行ったらバッカだなお前アホ毛だよってしてくれるらしい。少女漫画ありがちだったね。あ、そうですよ。違いましたね、少女漫画。ポンポンです。はい、目線道ここ。どういうこと。あ、道を聞いたら ここだよって教えてくれる系ダンス。それだけで聞くとこいい人だな。どんだけ簡単なんだよ。簡単だ。落ちますよ。簡単だな。こういう人いたらじゃあ道教えてください。お願いします。ぜひ教えてあげてください。はい、はい、ド M。 停止立つ。何テーブルの下で足ツンツンツンってなんか女の子が私だけの合図みたいな。ちょっとみんないるのに、エロいな、ツンツンツンみたいな。それ正常ですか。喋ってるのにこうツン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 ってやってくる子いない。たまに細かいね。見るとニヤニヤってニコニコって。あ、確かに。そっか、男と女だから。そのいや男でもいますよ。あれが違う。いる。それ気持ち悪いな。こたつ出しもしもしされたやつでしょ。それはされたいね。こたつはまた違くない。あのこたつ密着感が、密着感が、あの密室ね、あの蒸れた密室、蒸れた密室あのこたつの中で足もぞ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 、そこから手が出ちゃうってやつ。出すんですか。蒸れたか。出すんですか、女王様は。あ、次次次次、はい、出ない。次ね、どうしようか。私ですよ、私もみんな決まってる。自分、はい、じゃあ女王様の答え、はい、チンドン。どういうこと。えチンコドンってあれ、自分がするの。そうそうそう、チンコドンって当てられるじゃん。こういいの、こういうえ、されるんじゃないか。あの、何こうガーンって出されるってことじゃなくて、まあ、そこやったらチンコ無限だ。チームゲーム。自分がする方ね。こうなんかグワーってくるってことかと思った。押し付けられたりとかじゃないんだ。押し付けられたいの。俺はやだよ。押し付けたい方。押し付け何を言ってたの。おかしい。何を言ってたの。やばい。変な性癖がバレる。はい。はい。正統派ね、はい。ちゃんと考えたよ。ウルチラ。何ウルチラ。ウルんだ瞳でチラ。あ、正当な、ぽくない、ぽくない、やだ、そういうの、やだ。なんか、チンムギュとか言ってほしい。チンムギュそういうの言ってほしい。そういう流れかと思ってました。そういう流れじゃ、なんか、なんだろうな。チンムギュ、はい、チンムギュ、チチムギュ、はい、チムギュ、チムギュ、桜井さん、待ちだよ。ジョーさんもなんか書いてるの。ポチョポチョすごい書いてる。いや、もうみんな出してって。リンクの、はい、はい、じゃあジョー様、はい、どうぞ。何これ。お嫁と。え、え、書いたんじゃないの。いや、私書いてないです。はい、はい、あの、ね、絵が、絵が下手くわかんない。忍法わしづかみの術。これただ単におっぱいをわしづかみしたい。おっぱいはお尻じゃないのね。そうそうそう、あ、まあ、お尻でもいいや。どこでもか、どこでもか。女子だったらあの急所の部分でもか。エロいわ。忍法もう壁ドンとかじゃなくなっちゃった感じ、ね。略してない。もはや合っている。もうね、それただのあの変質さ、あの捕まえますから。そういうじゃあ技開発するじゃん。技。技。技に。技。技に。技。技に。技に。俺全部忍法つけちゃう。忍法。新しい忍法。いや、本当にそれするの。忍法しばらく。忍法、新しい忍法を考えてください。マジで性癖がただ、さらけ、性癖をさらけ出してるだけだと思うんだけど。どんどん忍法を考えてください。え、何。はい、はい、目線かけないよ、ちょっと俺。忍法、官庁。ど
どういうことだよ。初めて会すごいつぼった。ちょっとこれちょっともうこれかけません。かけません。多分抹殺されますこの業界からちょっと書いて。いくらネットといえどみたいなちょっと知識性が入ります。なるほど。知識性。どんどん抹殺されて。ピラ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 。次行きましょうか。次行きますか。ちょっと脱線がひどいんで。はい。下ネタになっちゃう。下ネタいいと思いますね。はい。次のお題。はい。何でしょう。絶対に売れないようなアイドルユニット名。あ、なるほどね。この2015年ね、はい、新しく出てきたら、はい、他の人に書かれる前に書こう。そんな誰か考えそうなやつ、ね、考えそう。はい、はい、はい、どうぞ。BSK オンリーワン。何、ブサイクな女がもう一人だけ。オンリーワン。オンリーエイド。オンリーワン。逆にまだ48人いた方が出ないか。あんまり言えないね。ブサイク一人、ね、応援したい。ただの逆に応援したい。女の子のファンが増えちゃうのかな。じゃブサイクとオンリーワンって頑張るからね。売れちゃうかもね。逆に、ね、はい、はい、ブーイング娘。おお、かけてきた、ね、うまい。焦点出れそうな感じで。一ポイント。やったー。静かだな。話しかけたよ。だな。あ、ジョーさんも。ハゲドル。ハゲドル。ハゲドル。それはもう何、名前の通り？名前の通り。ハゲた女の子ばっかりの。ツルリンパみたいな。剃ってるんですよ。あえてのやつだ。あ、スキンフェット48の方がいいかな。そっちもいいんじゃない。はい、はい、原宿グローバル Z、 略して原グロ。おお、もうすっげえ嫌な、嫌な女しかいないの。本当にもう嫌な女しかいない。女子って悪口。いい感じです。メンバーの靴とか隠しちゃうの。やるわ。私入りますわ。腹黒な女王様。センター取りますわ。取れそうだね。センターも行ってやる。センター、ね、はい、次。はいはいはい、ババ言わないギャルです。これなんかこう、和物が好きなギャル。はい、どうですか。おばあちゃん、ちゃん、それだったら BBA48。 私 BBA じゃないですよ。 BBA と BBA。 BBA。 はい、もうあの BBA とか言われたから微妙なんですけど、 TSM48。 それは豊島48って言って、実際いるの。あ、いるの。そう、あの豊島園の公式そっちなんだ。アイドルみたいな。 50歳、平均年齢50歳ぐらいの。そう、ね、そう、かかってるの。 TSM48。ごめんなさい、TSM の方。まあ、今喜んでるかもしれないですよ。万世になったわ。どうしようかな。じゃあはい、ドゥデン、ズラドル。ズラドル。変わってる。変わってないと。ズラドル。やめた。はい、やめた。さあ、この間が寂しい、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 どうしよう、どうしよう、どうしよう。間をどうやって埋めるか。あー、そうきた。はい。はい、はい、次。沈黙娘。チンムギュ娘。こう握手会の代わりにこうムギュってしてくれる。チンムギュで出ちゃいますか。もう超出ちゃいますか。それ出ちゃいますよ。超並べ、これ出ちゃいますよ。略してチンムスみたいなね。チンムス、チンムス、チンムス。あ、なんか略したらうまいことできないかな。まあいいや。チンムス、チンムス。あの、こ代わり番号に出そうよ。考えといて。そう、無音の間をなくそうよ。はい、はい、はい、目線から。はい、さあ、あのフェロモンアチーボール。なげえな。これあのアチーブって何。アチーブ、私が達成するっていう意味なんですよ。そうなんだ。私がね、組んでたユニットの名前なんだけどね。なんだ、あるやつじゃん。ありものじゃん。で、これ略すと下ネタになるんですよ。を略してください。を消した、消すと。はい、滑らかに読んで。ハロー、シュモ。女王様が許されるの。じゃあおばあちゃん系女子が読んだらどうぞ。おばあちゃん系。フェラーチオ。もう言ってるじゃん。言ってるじゃん。おばあちゃん言えない。言ってるじゃん。おばあちゃん言えない。言ってるじゃん。フェラーチオで言えないんですよ。あ、じゃあ言ってみて。え、フェラーチオ。
もう堂々と言ってるの。あとでこれカット入りますよ。修正されます。大丈夫ですか。じゃあ滑らかに読んでだけですよ。いつから大人の番組になったの。ビーってかブーって入る。大丈夫ですか。時田さんお願いします。はい、え、何がですか。これを滑らかに読んでください。あなた大人のあなた大人の事情になってます。待って、これね、ピーとかガーとかありますね。何だろうな。はい、私、はいはいはい、女王様、ズラドルといい、ハゲドルといい、ブラトル、ブラドル、ブラトル、セクシー系です。ブラトル、ブラ取ってください。いいね、ブラジャー取ってください。ブラトル、かわいい、取ってほしいね。それを行かれたらもうねえな。はいはいはい、おばあちゃん。なんだろうね。はい、アニマル48。だから、動物界でももうアイドルになれるような可愛いのを48匹集めて歌わせるんです。その中にさ、あの、ムツゴロウさんいます。歌えない。多分プロデューサーがムツゴロウさん。谷本康的なポジションで。竹井壮もいます。やっつけちゃう方だ。やっつけちゃう方だ。はい。妹も入ってくるかな。ダメだ。妹入ってくるかもしれない。はい、どんどん出して。どうしようかな。もうねえな。ねえな。ねえな。言っちゃった、言っちゃった。出して、ちょっと自分理事長は芸人や。頭回転、頭回転。その、考えてる間にちょっと出そうよ。みんなが面白すぎてね。じゃあ、何、時間大丈夫だ。これ終了しようか。結構な締め、締めますか。終了。はい、終了です。ではね、ここでね、結果発表できましょうか。はい、まあ、最初にちょっと言わせたかな。一番ここでポイントの獲得数が少ない人には、はい、女王様からのきついお仕置きがありますよ。あら、でもね、その分ね、まあ、勝者には勝者、はい、女王様からのバレンタインチョコレートがございます。お、はい、いいですね。女王様が持ってるとバレンタインチョコに見えないっていう、ね、見えないね。なんかもう散々言っちゃってるからね。いろいろ言っちゃってる。数の方は数を数えてください。数えますか。やばいですよ、数えてください。一緒に見て分かっちゃうんだけど、ってなんか玉入れのやつみたいな。玉入れの1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、98、99、100、101、102、103、104、105、106、107、108、109、110、111、112、113、114、115、116、117、118、119、120、121、122、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、134、135、136、137、138、139、140、151、152、153、154、155、156、157、158、159、160、161、162、163、164、165、156、167、168、159、160、161、162、163、164、155、156、167、168、159、160、161、162、163、164、155、156、167、168、159、160、161、162、163、164、155、156、167、168、159、160、161
最後になんかやるってどういうこと？じゃあ一発芸普段のネタやってくださいよ。あ、普段のネタ芸人さん、マジで一番受けたよ。一番受けた。そういうバカハードルを上げるなっていうの、そういうのはダメなの。じゃあ、はい、何でしようかな、はい、じゃあ貧乏家のカレーライス、ボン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 、具がない。はい、以上です。はい、以上です。具がない、以上です。で、どうなんの幸子さんは。なんびっくりした。何ですか、持ちネタ。ボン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 、何なんだよ。ボン、おっぱいで。何も考えないで始めちゃった。はい、ゲイ。まさか、まさかの、まさかの。はい、やべ、帰っちゃっていいのこれ。やべ、大丈夫ですか。ありがとうございます。わあ、やった。開けてみてください。今開けていいの？今開けていいの？これ私ね、3店舗回って探しましたからね。すごい。ちょっとね、あの某ゴディバとかでちょっと用意したかったんですよね。女王様の割にすごいあれですよ。バレンタインですからね。バレンタインで。バレンタインが黒いね、黒い愛情たっぷりの詰まったものを。なんか重いと思ったんだよね。ああ、もうこれ。これ美味しい。ね、そうだね、ご飯ですよが出てきました。これ美味しいやつですよ。はい、バレンタインだったら黒いものね。私すごい、あとはね、チロルチョコがいっぱいです。ああ、チロルチョコが、まあ、ご飯のお供にどうぞ。ご飯のお供で、はい、わかりました。最下位のおばあちゃん。はい、はい、おばあちゃんと全然面白くなかったぞ。面白くなかったぞ。ちょっとそれは何、センブリ茶。センブリ茶何だと思います。まあ、それはね、ちょっと味わってみてください。なんか色が青汁ではないよね。青汁じゃないよね。なんか臭い。匂いがいい。ドブの水すくってきたとかじゃないよね。やばっ。刺激臭ですよね。ザリガニ飼ってるんですよ。あれザリガニ飼ってるんですけど。あー、これ氷系か。ザリガニ汁。ザリガニ汁ってなんだよ。私もザリガニを家で飼ってまして、はい、ザリガニの水槽も水です。そんな。こんなに濁る。そんなの。こんなに濁る。はい、飲んでください。まあ、体に害はないので。害はないので大丈夫です。水槽の水、体に害がないって言われてる。大丈夫です。どんな水も漂白であれば飲めれますので、お味は。何味？
私酸っぱいの苦手なんですよ。いや、これ間違いですから飲んでください。そのウィスパーみたいな苦手なんですよ。このね、反応が面白くもない、反応が面白くない、おばあちゃん反応が面白くないよ。はい、飲んで一気。これ一気きついな、なんだろうこれ。お酢みたいな。ピロピロが入りましたよ、ピロピロが。今さらのピロピロが入りましたよ、今さらピロピロが。あ、うめえよ。うめえんかい。すげえ今、ね、もうやけくそですね。やけくそで、ここでじゃあ告知一発。あ、告知。あ、告知は飾りますか。はい、まあ、ちゃんとしたクローズです。クローズのまましました。あ、クローズね。クローズかな。書きます、これ。大丈夫ですか。はい。リンゴ酢かなんだろう。そんなまずくはないでしょ。はい。私もね、これで。それ種明かしをしていいの。まあね、ザリガニの水です。甘酸っぱです。甘酸っぱです。ザリガニの水です。健康に良いので。またね、お笑いにちゃんと覚えてください。はい、じゃあ皆さん告知ありますか。はい、え、じゃあもうできる人からしちゃう感じ。はい、本日 MC を務めさせていただきましたピン芸人の桜井俊之介と申します。ツイッターもやってるんでね、よかったらフォローしてください。よろしくお願いします。イエーイ。見えてるかな。なんかね、エンタも出てくるんですか。黒歴史ですか。黒歴史、黒、もう俺も噛んでた。黒歴史ですね。黒歴史ですか。でもね、すごいじゃないですか、まあ、エンタとか、ね、まあまあ、覚えてる人いないんじゃないかな。エンタ、私見てましたよ、エンタ出てたんですよ、エンタで。2回しか出てないから。あ、2回だけなんですか。言っても2回だけ。2回もですよ、それも言えば。もなのかな。エンタ出たらすごいですよ。ね、まあいいです、はい、ね、ゴールデンタイムですよ。ゴールデンタイムですよ、本当にね。日曜の9時、え、9時でしたっけ、10時でしたっけ。そんな感じでしたね。9時、9時、10時、はい、あ、じゃあできましたか。はい、はい、北口 の私のお友達のですね、本田幸子さんが、あの、今日今週刊大衆の増刊号に載ってらっしゃいまして、 あと日刊大衆でもグラビアやってらっしゃいますので、よかったら、あの、見てあげてください。そのグレートムタみたいな設定いいのそれ。グレートムタみたいな設定は、お友達ですよね。お友達、はい、よろしくお願いします。お友達ですね。はい、おばあちゃん書きました。書きました。ちゃんと書きましたよ。見えますか。もう寄せてきたね、喋りもね。だいぶ寄せてきた。おばあちゃん、はい。でも本当はね、ルミタンって呼んでほしかったんですけど、ルミタン、もう遅いかなみたいなね。もうおばあちゃんですよ。もうおばあちゃん。今日は、ね、おばあちゃんで、ね、おばあちゃんでいいです。次回もド M 候補のおばあちゃんで、はい、あの、じゃあもうおばあちゃんってことで、あの、次回もね、出る感じらしいです。私、どうぞよろしくお願いします。ツイッターもよかったらフォローしてやってくださいね。はい、どうもどうも。はい、ババン、はい、女王様、女王様、さっぱりしてます。3月1日、まあ、2015年3月1日ですね。デリング、私デリングというダンスグループで、はい、アイドル活動、アイドル活動、まあ、ダンス活動してます。ダンサー、ダンサーです、ダンサーです、うん、はい、まあ、こちらライブありますので、詳細も後々清水海の方で出てきますので。何系のダンスですか。まあ、J-POP ですかね。 J-POP、 レゲエとかじゃないの、はい、お尻ブリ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 はしない。ムチ打ちしたいですね、はい。ムチ打ち、ムチ打ち、どういうこと。清水海をよろしくお願いします。はい、はい、で最後に番組の、はい、ね、はい、そうですね、まあ、この番組はですね、はい、渋谷道玄坂カフェよりお送りしていますと。で、次回の放送は、2015年2月の20日です。20日ね。で、はい、公開収録もしてますんで、もう見たいという方はね、ここカフェに来ていただいて、ね、一緒に楽しみましょうということです。ド M がいっぱい見てますよ。すごい、ギャラリーがすごい。ド M がいっぱい来ちゃうか。女王様目当たり。私の美貌にね。美貌っていうか、ほぼ隠してるから。隠してるから。次回は外しますから。あ、そうだ。次回のもね。あ、そんな簡単になってたな。S 女候補は。じゃ、今ちょっとチラ見。ちなみにスキーン、あ、かわいい、かわいい、かわいい、はい、もうね、ジョーさん終わっちゃったからね。あ、終わっちゃったの。やめたんですね。群れるんですよ、あんな。じゃあ、ジョー様にいじめられたいド M は、あ、どんどん来てください。渋谷道玄坂カフェに来いよ、はい、ということで16時より放送しております。はい、はい、というわけで、爆笑エースでした。ありがとうございました。また次回、ありがとうございました。バイバイ。